ょっとできるさっきいいな。1時半焼肉は聞いたことないな。フィッシュウェイちっちゃい入った。入った。うまっ。最高です。最高。量系が多い。ねでかいの多いんだよ。ラスト？ 29度。まだラストじゃない。でかいでかい。よいしょ。いいじゃないっすか。ナイスフィッシュ。いいじゃないっすか。ほら近いよ。ねこれえ、後からまたちょっと測ってみるか。もどこで見るか。あの色の下。そう、お決まりのところらへん。あ、お決まりのところらへんだね、やっぱね。ナイスフィッシュ。ナイスフィッシュ。暴れました暴れました。ここを登らなくても戻ればここ降りるとこあるか。いいじゃないですか。回してくると追ってくるから。俺もさっき何回か追っていたから。滑ってたっけ、分からんけ。そうなんかブルブルって水の抵抗で泳いでんのかブルブルって言ってんのかよくわからない。ちょっとやだちょっと砂漠だって。
った？あそこは収めだよね。おりゃ、よいしょ。よいしょ。あ、すよちゃん、そうだよ。あそこスピニングポイントで。あの辺めっちゃあっちね。やってやれ。やってやれよ。やっといて。やっておくよ。お、当たった。ああ、もう一回。見えた。あ、あ、危ね。よいしょ、よいしょ。流木すごっ。